30秒でまとめた。エアコンが普及していない理由、説明しよう。皆さんはドイツのエアコン普及率が 3% にとどまっているの知ってる？ 3%？ 何か理由があるのですか？理由は2つあって、ドイツの家屋は気密性が高いから、エアコンがなくても涼しかったことと、環境意識の高さで導入するのに抵抗感があったのよ。なるほど。例年の熱波で暑くなっていますが、どうしてますか？そうね。今では公共設備を中心にエアコンの導入を進めているわ。皆さんも熱中症には十分気をつけてね。